こんにちは、こんばんは。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。うぷ主の咲熊です。さて今回は、平成天皇の愛称、藤原のクスコです。かなり前にリクエストいただいていたんだよな。遅くなって申し訳ない。欧州や中国に比べて日本には悪女が少なく、寂しいと感じていた皆様。今回は日本が誇る渓谷の悪女です。誇るんじゃねえよ。はい。欧州や中国に比べるとやはり少しパンチが足りませんが、それでも日本ではなかなかお目にかかれない、大胆不敵な女性です。彼女は禁じられた愛に生きたのか、それとも、野心のために時の権力者を利用したのか。日本の女性で唯一、国家を揺るがす事変を引き起こしたと言われた悪女、藤原のクスコのお話です。藤原のクスコは平安時代初期に、藤原の種継ぐの娘として生まれました。生年月日は不明です。藤原の一族には、南家、北家、四季家、両家の四つの家がありました。すべて親戚同士です。そしてクスコの家は四季家でした。ちなみに北家は、以前の藤原の帝子に出てきた藤原の道長らを輩出する家だよ。姫様いじめたあいつか。いや、怒りの圧がすごい。父の藤原の種継ぐは、桓武天皇が784年に都を平城京から長岡京に遷都する際の総指揮官でしたが、遷都反対派の桓武天皇の弟、佐原親王の手の者によって暗されてしまいます。そのせいで当主を失った四季家は、勢いが薄れて行きました。首謀者佐原親王は流刑される途中で亡くなり、その後すぐ、都は長岡京から平安京に移されます。クスコは同じ四季家の中納言藤原の忠主と結婚し、三男二女を産みました。やがて長女が、桓武天皇の東宮、阿手親王のもとに受胎することが決まり、クスコも娘に付き添い、宮中に上がることとなったのです。娘は多分12歳前後で、東宮の年齢は25歳ぐらいだったそうだ。ロリコンじゃないですか、天中。ご用だ、ご用だ、ご用だ。怖い怖い怖い、岡崎を増殖させるな。ですが、ここで思いもよらない事態が起こりました。クスコと娘に対面した阿手親王はなんと、娘ではなく、母親であるクスコに一目惚れしてしまったのです。いや、そっちかい。当時32歳前後だったと言われているクスコは、彼女を見た人々が皆、その美しさに感嘆のため息をこぼしたと言われるほどの美女でした。まあ、ロリコンじゃない普通の男なら、幼い娘より、美人の母親に惹かれるのは仕方ないよな。はい、美人の母親好きです。お前らに聞いてねえよ、仕事しろ。阿手親王は、かなり情熱的な性格だったようで、愛しいクスコを手に入れることに躊躇はなく、ぐいぐい迫っていったと言います。いやいやいや、クスコだって困るよ、娘のために来たのに。ここはお母ちゃんとして、きっぱりとお断り遊ばしたのでしょうね。ノリノリでお受け遊ばした。お母ちゃーん。そして娘は、これ以降全く話に出てこない。娘しかもこの娘は、名前さえもはっきりわかっていないそうだ。娘阿手親王は、前後見境がなくなるほどクスコに夢中になります。その寵愛と、執着ぶりは次第に度を越してゆき。ついにはクスコを、東宮千司という、東宮付きの女房筆頭の役職につけると、完全にクスコを自分のそばに置いてしまうのです。次第に二人の仲は、宮中でも噂となってゆきました。クスコの夫藤原の忠主も自分の妻の噂を知り、周知のあまり宮中に出仕できなくなったとか、辛いのう旦那。やがて、二人の話は父の桓武天皇の耳にも入ります。当然桓武天皇は大激怒。何やっとんねんお前。そして桓武天皇は、クスコを皇宮から追放してしまったのです。クスコと引き離された阿手親王はきちんと反省し、父親の言うことを聞いておとなしくしていた、なんてことは全くなく。クスコへの情熱が止まらない阿手親王は、ちゃっかり自身の別邸にクスコを呼び寄せ、二人で密会を繰り返していたと言います。日本の王子もどうしようもねえな。806年、桓武天皇が崩御。父の死に、立っていられないほど嘆き悲しんだという阿手親王は、速攻でクスコを皇宮に呼び戻し、宮中で堂々とイチャコラし始めたのです。何しとるのかねえ。あれ、これでジャブ？どっかの国にも父親に追放された愛人を父親の死後即連れ戻した、恋愛脳の王様いなかった？やつなら始末した。あ、お疲れっす。同年、阿手親王は平成天皇として即位。そして平成天皇はますますクスコにのめり込み、彼女を、内侍の神という高位の役職につけてしまうのです。
内侍守は、高級の旅館の総監督です。その他にも、天皇のそばに仕え身の回りの世話をし、そして天皇の命令を臣下に伝える役割も担っていました。さらにクスコは受賛味という、皇后や妃に準じる高い位を与えられます。やがてクスコはその立場を利用し、政治にも干渉し始めるのです。クスコは平城天皇にねだり、そやで無能な兄、藤原の仲成を中納言にまで出世させました。そしてこの兄弟は宮中において、我が物顔で権勢を振るい始めます。その横暴ぶりは、人々の恨みを買って行きました。あれ、塚旦那は、嫁が不倫してるの知っててなんでまた宮中に行かせたの？クスコの夫は太宰府の長官に任じられ、九州に飛ばされてしまったのだ。旦那クスコのことでは身勝手な行動を取った平城天皇ですが、政治に対しては真摯に取り組んでいました。桓武天皇時代の度重なる戦闘で逼迫していた財政を立て直すために、高官や管理の数を削減し、官僚組織の改革にも取り組みます。しかし市民の負担は軽減するなど、有能なリーダーとしての顔も持っていたのです。ですが、そのことで削減の対象となった貴族たちの反感を買い、平城天皇への不満を持つ者も多くいました。そんな中、伊予親王の変、と呼ばれる事件が起こります。平城天皇が即位すると、東宮には同じ母を持つ弟の上野親王が立ちますが、平城天皇には他にも、異母弟の伊予親王がいました。父桓武天皇から可愛がられていた伊予親王は、兄の平城天皇とも良好な関係を築き、若いながらも、皇族の重鎮となっていたのです。しかし806年、伊予親王に密かに謀反を進めている者がいるという情報が、伊予親王の叔父である大納言藤原のお供のもとに寄せられました。伊予親王は尋問を受け、藤原の宗成にそそのかされたことを認めますが、逮捕された藤原の宗成は伊予親王こそ謀反の首謀者だと言い出し、これを聞いた平城天皇は激怒します。いやなんですぐ信じるかね。そして伊予親王は、平城天皇への謀反の首謀者として逮捕されました。だからなんですぐ信じるかね。伊予親王と彼の母は捕らえられ、幽閉されます。食事もまともに与えられない過酷な環境の中で、彼らは必死に無実を主張し続けましたが、聞き入れられることはなく。806年11月12日、伊予親王は母親と共に毒を煽り、失意の中、24歳の若さでこの世を去りました。藤原の宗成も流刑に処せられます。藤原のお供は伊予親王の叔父として責任を問われ、同じく流刑となりました。しかし、後に伊予親王は無罪だったことが認められ、819年に母親と共に復位されます。だが、これにはある陰謀があったと言われているんだ。あったとしてももう驚かない。すでにドロドロ体制はできとります。いやなんで泣いてんだよ。詳しい記述がないため、これはあくまで一説なんだが。伊予親王をそそのかすように藤原の宗成を操ったのは、藤原の仲成とクスコだという説がある。なんでそんなことするの？はじめにあっただろう、藤原の四つの家の話。伊予親王の母親は、クスコ多知式家のライバル、南家の人間だったんだよ。東宮となった上野親王は式家の人間だったが、今の彼のバックについているのはホッケなんだ。だからクスコ多知にプラスにはならない。式家をもっと強くするために、南家だけでも潰そうと思ったのかもしれん。実際この事件の影響は甚大で、これ以降南家は勢力を失うんだ。結局親戚同士の争いが、一番えげつないデスゲームだと思うの。骨肉、これが骨肉の争いというやつか。うん、だいぶ違う。まあ、これはあくまでそういう説があるってだけで、クスコたちがこの陰謀に関わっていた証拠はないんだけどな。せやったら自分が寵愛を受けるより、式家の自分の娘に次の天皇を産ませた方がええやん。でも平城天皇にはすでに他の妃との間に王子が何人かいたから、クスコの娘が産んだ子供が天皇になるのは難しいだろうし。多分クスコは、天皇の寵愛を利用して式家を取り立ててもらえるなら、娘でも自分でも、どっちも同じだと考えたのかもな。娘の幸せを奪ってまで権力が欲しいか、欲深き人間めが。ゴンザレスさ親分。親分、コメントで親分が足りないって言ってもらってましたよ。よかったですね。喜んでんじゃねえよ調子に乗るな。しかし、即位から3年経った頃、平城天皇は突如病にかかってしまいます。平城天皇は自分の病を、怨霊となった伊予親王のたたりだと考え、恐れました。
平城天皇はノイローゼとなり、ますます容態は悪化。そして、809年4月、平城天皇は東宮に天皇の位を譲り、怨霊から逃れるため、クスコを連れて平城京へ遠征してしまいました。もちろんクスコも仲なりも反対し、必死に説得しましたが、平城天皇は聞く耳を持たなかったのです。同年、嵯峨天皇が即位。平城天皇は上皇となり、東宮には平城上皇の王子高岡親王が立ちました。まさかこんな早く権力を失うなどとは思っていなかったクスコは、とにかく不満でした。栄華を極めた、この世の春を謳歌していた暮らしから一変。忘れ去られたかつての都で、世捨て人のように暮らしていかねばならないのですから。しかし、そんなクスコに幸運が訪れます。平城京に隠棲してから、平城上皇の病状はみるみる回復し、そして完全に、健康になってしまいました。元気になった平城上皇は、次第に政治に対する意欲が戻り、やはり自分で国を動かしたいという思いが、強くなってゆきます。当然、クスコと仲なりは歓喜しました。待ってました。さらには、嵯峨天皇が自身の政策を覆したことに平城上皇は怒り、嵯峨天皇との関係に亀裂が生じます。クスコと仲なりはそんな平城上皇を煽り、どんどん朝廷への政治干渉を進めました。平城上皇は次々と上皇命令と称して政令を出し、国政に割り込んでゆきます。そして、嵯峨天皇の平安京と、平城上皇の平城京は対立状態となり、二所朝廷と呼ばれる、政治的混乱を招きました。めんどくさいの極致やのう。役人たちの苦労を思うと泣ける。ついに平城上皇は、平城京にまた都を戻すことを宣言。平城京に新たな宮殿を建てようと計画します。はい、破滅ルート。なぜビブラート？定説では、クスコが平城上皇をそそのかしその気のなかった平城上皇を無理やり復位させようとした、クスコが先導していた乱だと言われてきたが、近年では平城上皇自身が野心を持って弟から権力を奪おうとした、兄弟間の権力争いが原因ではないかと言われているんだ。だからかつてはクスコの変と呼ばれていたこのクーデターも、今は平城天皇の変と呼称されることも多いんだよ。クスコ一人が悪いわけではない。それでも、クスコと仲成が自分たちの権力に執着し、平城上皇の復位を狙って動いていたことは確かだろうな。この平城上皇の勝手な行動に、初めは穏便に解決しようとしていた朝廷も、我慢の限界を迎えます。そして嵯峨天皇と朝廷は動きました。810年9月10日。朝廷側は平安京にいたクスコの兄仲成を逮捕し処刑。クスコの官位を剥奪します。朝廷側の動きに焦った平城上皇はクスコと共に東へ逃げ、そこで挙兵しようと画策しましたが、すでに嵯峨天皇側が先手を打ち、その道の途中に兵が待ち受けていたのです。正気がないことを悟った平城上皇は挙兵を諦め、平城京に戻って出家しました。そして、絶望したクスコは毒を煽り、最後は自ら果てたのです。810年10月17日のことでした。事件の後、平城上皇の王子高岡親王は東宮を廃され、代わって嵯峨天皇の弟、大友親王が東宮に立ちます。嵯峨天皇は関係者に寛大な処置を取りましたが、しかしこの件で四季家は勢力を失い、没落してゆくのです。平城法皇は事件の後も皇族として手厚い待遇を受け、高額な生活費も支給されました。ですが、出家しても贅沢な邸宅で自由に暮らし、女性と遊ぶ法皇が多かったにもかかわらず、平城法皇は亡くなるまで、一切女性をそばに寄せ付けなかったと言います。その真意は不明ですが、でも、もしかしたら、彼は最後の時までクスコだけを思い、その魂を弔うために、ひっそり生きたのかもしれません。彼女は本当に天皇を操った悪女なのか、それとも全ての罪を押し付けられた、スケープゴートだったのか、今でもその真偽は不明なままです。娘、家、恋人、守るべきものを間違えてしまった彼女。これはただ、平安の世に、恋人と共に時代の覇者となるという、美しくも愚かな女性が見た、儚い夢だったのかもしれません。その後のクスコの娘の行方についても謎でな。クスコを扱った小説などでは、騒動の後娘も、自ら散っていったというものが多いんだ。この子の人生悲しすぎん。できれば、
ちゃんと生きてて、どこかで穏やかに暮らしてたって話であってほしいよ。四季家が没落した後は、やがて藤原の道長が生まれる法華が、平安を支配してゆくんだ。まさに、おごれるもの久しからず、ただ春の夜の夢のごとし、だな。それでは、ご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。チャンネル登録していただけると嬉しいです。